ありがとう。お出かけします。はい、今日はちょっと昨日食べ過ぎてやばいよね、本当に。だけど今からパスタ食べる。行ってきます。タイか普通のニンニク、迷う。どっちもうまそう。3日連続ニンニク、でも元気でそう。迷うな。パスタ食べます。え、めちゃくちゃ迷うけど、ボンゴレにしよう。ボンゴレとピザ。これリコッタ、バジルだったよ。バジル好きだよね。バジルは全然食べる。バジルペースこっちにしよう。こっち、え、これ食べれるの？うん、食べる。これこっち、空いてんね、今日。なんか色味すぎある。なんかね、マジでね、むくみすぎてやばい、本当に。昨日食べすぎて。何もかいるな。何もいらない。チャキヨン、二重がおかしくなってる。ヨノセラダ、カナニョ、うまそう。食べて、買い物行きます。これお通しってこと？ポット。これ、これお皿、これって。お皿じゃない？でも確かになんかコップ置くやつみたいな。ねえ。めちゃくちゃうまっ。このポット美味しい。あ、これお皿？え、お皿？お皿だよ、絶対。取り分ける？ね。ちょっとめんどくさいね、取り分けるの。作る。うん。サナ。湯気出てる。うん。なんでこんなボヤボヤするの？ね、すごくない？これ本当にお皿？もう一個もらってみようかな。あの、はい、お皿くださいって。うん、でまたこれ来るんでしょ？とりあえずあったかいです。これさ、ピザも頼んだよね。そうだ、めっちゃ量多いね、やっぱ。うん、え、マスカットだって。トマト食べたくない。うん、美味しそう。食べてみる。いただきます。美味しい。やばい。美獣がすごくない？これ、うん、美味しそう。めっちゃ食べる。あ、うん、うまチーズ食べれない人は絶対食べれない、これ。めちゃくちゃチーズ。うん。トマト落ちちゃう。うん。あ、こう。うん、それかわいい。歯黒い。いいじゃん。ちょっと頑張ってます。次はメガネを買いました。5階まで上がってきてめっちゃ疲れた。階段で5階、やばい。これからコーヒー休憩してまたちょっと買い物をします。サウナ行く。夜はい、リオさん爆買いです。もう結構買いましたのでカフェで休憩。うん、ちょっと休憩しようか。うん、オッケー。リオはすぐ休憩したがり。休憩ってさ、韓国語でなんて言うの？休憩？休憩？うん、へえ。なんかさ、もう怖いね。え、物もらいできた。
目でしょ。うん、今日の朝思った。ひどくなんないといいけど。うん、かわいい、えぐい、かわいい。道が混みすぎてやばいので電車乗ります。切符買った。もうね、1個にまとめたけどね、荷物実際やばいです。ちょっとでも何回もさ、行ったり来たりするのめんどくさいからさ、行っちゃった方がいいよね今日。あ、うん、行ってきます。疲れたね。かわいい、美里みたい。寝るの好きだから。はい。休憩休憩。一旦帰ってきました。はい。夜ご飯まで休憩しまーす。人のベッドでこんなしてて言われる。けど本人もやってます。最高。え、ピザ15秒。マンドゥーっと、ごめん。ちょっとお腹空きすぎたので、夜ご飯これからだけど、ちょっと食べます。いただきまーす。熱い？いや。ちょうどよかった？うん。よいしょ。やばいね、それ汚いね。一番綺麗な部分が隠れてる。確かに。日本の米の方が美味しくない？あんま、わかんない。マジ？砂糖のご飯が一番美味しいよ。うん、美味しい。それはね、かまれ、土鍋で炊いた米が一番うまいけど、うん、もうコンビニってなったら、うん、そんなにクオリティ求めてない。手で箸で食べてんの？いや、トマト。いただきまーす。うん、最高。うん、ほらほら、家でご飯食べることほぼないんじゃない？うん、でも普通に、うん、誰にも誘われなくて余計もなかったら出前？全然。あ、疲れてきた。家にあるもので済ませたりするよ。うん、そんなんよ、家も。うん、これから夜ご飯食べる人じゃないよね。これちゃんとチンできた。やばい、めっちゃひっついてるね。うん、ね、この割り箸めっちゃ歯くっつく。韓国の歯ブラシだよ。歯ブラシじゃない。割り箸。それ日本の割り箸でしょ。うん、ほらくっつかないじゃん。このほらほら食べてみ。割り箸確かめるために。割り箸がくっつくのか、韓国の米がくっつくのか。割り箸だでしょ。うまっ。うん、うまいじゃん。うまっ。うまっ。絶対韓国で太るわ、リオ。日本だったら食べないでしょ。うん。懐かしいね、りょういつもこれしてたよ。うん。何年間もさ、うん、好きな食べ物変わってないのすごくない？うん。でもさ、みさとってさ、うん、好きな食べ物とかないよね。何でも好きだよ。一番好きなのは？寿司。絶対に寿司。寿司好きだけどね、確かにめっちゃ。じゃあ、うん、死ぬまで1個しか食べれなかったら寿司？それでも一貫で一貫。同じ寿司。マグロだったらマグロ毎日。だったら
米と味噌汁と鮭。ダメだよそんな欲張っちゃ。1個って1個あーそういうことね。普通に無理なんだけどラーメンとか。あーじゃあ、うん、まあいいや米と味噌汁と鮭で何じゃあ理由だったら。マジでリアルに言うと、うん、目玉焼きと白ご飯と醤油が一番好き。ウィンナーは？うん、もらっとく絶対あげないえ、でもやっぱ米はマストなの。うん、まあ米はマストだね。うん、寿司ってさ好きだけど毎日は食べたくない。別に。うん、わかる。毎日食べれるほど好きなものだよ米だね。美里ってね何食べてるかわかんない。隠れて食べてるでしょいつも一緒に食べてるじゃん、うん、あんまさ、うん、これ食べたいみたいなのないね。え、あるよ。あるんですよ。おにぎりでしょ。うん、甘すぎた。